カルロ・タンクレディ・ディ・ボルボイ・コールデ・デシチリエは、スペイン王子、また旧両シチリア王国の王家ボルボーネ・シチリア家の一員。スペイン5名は、カルロス・スタンクレド・でボルボ・ドス・シシリアス。最後の両シチリア王フランチェスコ2世の老いにあたる。両シチリア王フェルディナンド2世の4男カゼルタ・博、アルフォンソと、その10枚で両シチリア王族のマリーア・アントニエッタの次男として生まれる。 1901年にマドリードでスペイン国王アルフォンソ12世の王女マリアデラスメルセデスと結婚した。父アルフォンソは死士のいないフランチェスコ2世の死後に両シチリア王家の課長となっていたがカルロはこの結婚に際してその継承権を放棄し代わってスペイン王子の身分を得た。二人の間には二男一女が生まれた。 1903年にマリアと死別した後、1907年にパリ博、フィリップの娘ルイーズ・ドルレアンと再婚した。二人の間には一男三女が生まれた。両シチリアオ家家長であった兄、フェルディナンド・ピオに先立って死去した。1960年に死去したフェルディナンドは、男子がおらず、家長の座をめぐって、カルロの長男アルフォンソと、 カルロの弟カストロコ・ラニエーリが争う事態となった。以後も、この二人の子や孫の間で形争が続いている。スペイン王子、カルロ・スタンクレドの紋章。ありがとうございます。